はい、どうもイニです。ですね、寝ようと思ったんですけど、まあ、あれですね、今日の仕事も雪が降るということで、あんまりやることないんでやります。いやー、2日か。うん、早くあれだな、やるか。うん、とりあえずあれですね、だいぶ今日はあれです。ていうか、コミはどうなってんだろうね。本当にマックスにできんのかなと。ちょっと見てみますか。まあ、これは自動で上がるんで、リオスケくんが6、ユキコちゃんが7で、マーガレットさんが5、カンジくんも5、道島さんが4、もうちょっと上げたいな。で、リセちゃんはまだやってねえんだよな、全然。チエちゃんが7。これはいい感じだね。ナナちゃんが5で。キツネね、本当はね、もうできそうな感じだったんだけどね、俺がミスっちゃって。で、運動部の仲間たちと、うん、大きこみ、こか。ね、小西先輩のね、弟も2で、まだこれも手つけてないね、おばあちゃん。で、学童保育、あ、お母さんか。で、あれか。ナース7。おお、これは結構。で、クマも自動で。エビもなー、あれなんだよなー。くそ。で、あやねちゃん6。あだちさんが6。で、マリさんが、まあ、こんな感じで。あとですね、コミュニティがですね、もう1個増えますね。うん。もう2個かな。2個増えますね。これに付け加えて。というわけで、まあ、なんとか1周目でいけるように頑張りたいと思います。外出て、っていうか金がねえのだよ。うん、いくらだっけ。6万7万か。とりあえずまあダイダラ行くか。ダイダラ行こう。うん、うん、え、うわ、やべ、ミスった。ちょっと待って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 、何をやっとる。何もしてねえ。外に出ただけ。一瞬外に出たら夜になっていたんだぜ。なんとしたことじゃ。よし、今度こそ外に出ますと。やべやべ、何戻っと。野菜。うん、ほうほう。次ちゃんとキャベツ植えて、まあとりあえずダイダラ行きます。うん、あ、ゆきちゃん、ちえちゃん誘いて。なになに。お、チーズ。洋介くんの武器すげえ役立ってますよ、親父殿。でだな、おしゃれな受け皿っていうのは売っちゃいけないみたいですね。あるのかな、この中に。おしゃれな受け皿。手がちょいっぺあるな。あ、これか。これちょっと売っちゃいけないみたいですね。とりあえず。じゃあ、一個ずつ売ってかないといけないのか。めんどいな。ここちょっとじゃあカットします。はい、というわけで、24万ぐらいになりました。てか、なんか今気づいたんだけど、この宝石って結構高値で売れるみたいですね。すげえ。まあ一応ね、おかみさん用のやつに取っといてるんですけど、まあいいかな、そっちまでは。うん、で、新しい武器を、ゴシックソード、チート下がるけど98式軍刀。いやー、ちょっと上がるな。で、これやばいだろ、これ。うおー、最強。買いましょう。うん、転生服売りますか。陽介くん2個増えたね。焼きもろこしどんだけ強えの。飛びくない。でも焼きもろこしの方が強い。どんだけだよ、親父。
カウボーイブーツ、ヘビーヒール、あ、こっちの方が、おー、ゆきちゃん、うん、あ、これか、これね、命中率すげえ下がるから、これ134、92、いいね。これは、うん、単純にこれの上位互換いいね。よし、じゃあこれにしましょう。はい、で、カンジ君、カンジ君いっぱいできた。92、これダメだよ。おお、この時点でだいぶ違うね。158の90、172の96、192、90、最強、これにしましょう。いいね、クンマドランクパンチ、お、いいね、これも命中率もすごい上がる。よし、これにしよう。でですね、防具は、防具増えたね。おー、おう、142の8か、回避が全然だな。161の3、まあでもそうだよね、まあ防御が高くなるってことは、まあそういうことだよな。熱血ジャージ190の18、これは良くないか、なかなか、うん、いいっすね。これちょっと考えたんだけど、あー、でもこれどうしよっかな。うーん、男が陽介くんと俺と幹事くんとくまもか、男がだから4人で、女の子が2人か、男4人か、で 3着買って、あー、でもこれどうしよっかな、金がな。ちなみに女子のやつはこれか。おお、アクションベスト、ちなみに今これつけてるけど、これいいか、これは今のままでいいか。うん、防具をですね、じゃあこれを、そうだな、俺と陽介くんと幹事くんとクマっていうあれになるのかな。見つかったことあるやつじゃ、うん、全然防御力違うもんな、だって。はい、装備して、でこれは一応売らないでおいて、でもう一個、うわー、さらに金がなくなった。よし、まず3個買っときます。てか買えねえっていうね、もう一個、うん、クールビー効果は結構にかからなくなる、そんなにかからなくなる。うん、まあとりあえずこんな感じですかね。稼いだ金が一気になくなるという。さてと、すげえ強くなったんじゃねえか？うん。OK。ですね、そうだそうだ、忘れたとこだった。はい、というわけで今日は、ちえちゃんです。アース！かわいい。うん。免許の、なるほど。うん。なるほど。お、よし、行きましょう。行こう行こう。かわいい。
とって、うん、 DVD、 うん、ほほほほ、マジか、女子高生でやろうと思うっていう、こいつや、おめおめと。あ、郷田くんじゃないか。はあ、そうですか。何言ってんだこいつ。またそれかい。はこいつなんか殴りてえな、2万発ぐらい、うん、今なら3万発で許しといてやる。やべえな、殴りてえなマジで。うん、はあ、これがゆきちゃんとちえちゃんの出会いか。かわいい、ちえちゃん。あ、そっか、テストで1になったからあれなのかな、上がりやすくなってんのかな。うん、なりました。あ、そっか、お、ブフーラ来た。ちえちゃん覚えないんだよ本当は。あれ覚えたっけ。いやでもなんかこれなんかコミュスキルって書いてあるからやっぱ覚えない。そう、ブフとマハブフだけだったはず確か。マジか、激アツやないですか。あとヘビーカウンター、ハイパーカウンター覚えさせたい。見たいね、ブサカは。うわー、来てくれ。じゃあまたね。やっべー、どうしよう、ちえちゃん攻略して。マジでいい子なんだよこの子。ななちゃん、ただいま。さてと、今日は虫取りですね。てか、あのたけしとかいうやつよ、郷田くんでしたっけ、ほんとに。んやってきま、あ、劇場公開、おお、マジで。以上お知らせ。おお、むしろ一緒に行こうぜ的な、うん、パラメータちょっと見てみますか、どんな感じなのかなと。あ、俺てかやばいな、レベル10個ぐらい開いちゃったな。ちえちゃんとかんじくんメインで今度は行きたいと思います。
で、陽介くんとゆきちゃんとクマを回しながらみたいな。回しながらってなんか、まあ回しながら。おお、そっか、豪傑な、豪傑人になったんだっけ。で、寛容さと根気がもう少し上げなさいよと、そんな感じですかね。知識はね、授業受けてりゃ普通に上がるし、あとはなんだろう、もう学年も1位取れるし、まあ本気と寛容さですね。ちょっと頑張りましょう。うん。2週目はね、この読書のね、あれがないからね。それもいいよね。だから夜ね、なんだ、あの商店街にね、いる人たちとね、仲良くして、なんか上げる速さを上げる的な。うん？これじゃないよな。害虫図鑑。あ、虫取りテクニック、これか。うん、僕、虫がより多く取れるようになる。ほうほう。あ、そういえば言ってなかったな。うん。OK。あれ言ってなかったよ。虫取りに行かないとな。で、餌を増やさないと。遅延がなければな、うん。もうちょっと取れんだけどな。お、エビだ。うわー、生きてー。しかもエビの私服超可愛くね。どうしようこれ。今日実は英語 EX って書いてある。英語 EX ってなんだ。ちょっと待ってください。英語ってあれだよな、マリーさんですよね。EX って何ぞ。うん。何やら、ちょっとわかんないんですけど。せやな、ちょっとごめんなさい、これは、ちょっとエビ行っちゃっていいですかね。行くか、行こう。くそ、かわいいじゃねえか。だってエビから誘ってきてくれたんだもん。連れてこられた。飼育超かわいいのこいつ。何する、ここも飽きたし。ああ、休みの日は、え、マジで、あれ、リセちゃん。うるさい。うわ、なんだなんだ、女の戦い。こんなんあるんだ。マジで。これちょっと待って、どうなんの。他のこと喋っちゃだ。はあ、マジか。これちょっとあれだね、マリさんのあれはちょっと蹴っちゃったけど、いいものが見れた気がします。うん、いいな。そう、マリー英語 EX って何だったんだ結局。わかんねえけど。あ、はいはいはい。招き猫セット。ちょっと招き猫セット。あ、病院のアルバイトですね、今日は。招き猫セット、ちょっと見てみますか。どんなんなん？金系でしょ？あ、運か。運が上がるんだ。よし、とりあえずセーブ。くそ、ななこちゃん。よしか。あ、そうだ。
おかみさんとこちょっと行きますか、うん、宝石屋ではもっと どうなんですかね。フレイングディスク、あーユキコか。このなんかこの辺のやつはすごい強いね。うん、すげえ。この辺のは強い。もっとでもあれか、先に進まないとあれか。あら、なんでこれこんな低いのに、低いのになぜですかね。なんか結構高価な、どの辺の、これとかやばいな。この辺のやつ、ちえちゃん、うわー、だって倍以上じゃん、200とか。うわー、もうこの辺のやつ取れるようにしたいね。これがあれか、俺の、これはあんまりまあいいや。 あと話をしないと、これ餌くれるんですよね。まあ渡しましょうか。ちなみにこれなくても一回くれます。この人いい人です。そんで、いやもうあれだな、ドリンク買うのやめるか。さすがにもう大丈夫だわ。さてと、じゃああれだわ、さやこさんのとこ行きますか。お、行きましょう。お、これ以上上がらないという、イエイ、お疲れ様です。寛容さんも早く上げねえとな。あ、臨時収入うめえ。はい、エビ可愛かったな。今日はですね、本購入で、あと陽介くんと遊びます。マリーさんの EX って何だったんだろうな。多分あれか、リセちゃんとバッタリーイベントってことなのかな。どうしよっかな、そっちも見よっかな。ちょっとじゃあ一旦切りますね。これはこれでじゃあセーブしとこう。ちょっとまあ話はまあそのまま進めるんですけど、その英語の EX がちょっと気になるんで一旦切ります。